いろんな意味で操作性が斬新すぎる RPG 何その RPG 本日はですね、こちらのゲームやっていきたいと思います。いろんな意味で操作性が斬新っていうことなんで、やる前の私の予想ですよ。私の予想ですけども、多分右のカーソルを押すと左に進むとか、上のカーソルを押すと下に進むとか、そういったなんか斬新なね、操作性をするようなゲームになってんじゃないかなと、私勝手に予想はしております。のでやっていきたいと思います。ニューゲームコンティニューオプション、ぬか漬けパリピマン。これ、ぬか漬けパリピマンっていうのはこのあれですね、ゲームの制作者さんの名前ですね。ということで、実際にこのゲームどういうところが斬新なのかやっていきたいと思います。画面の前のあなたの名前を入力してください。プレイヤー、ユー、ユーです。ユー、はい。ユーでよさ。初めて見た、こんな。あなたの名前をつけてくださいって選んだらさ、普通だよ。普通、言うでいいですかみたいなさ。いや、本当にいいですかみたいな。そんな感じで聞くじゃん。何これ、言うで良さげですかって。そんな、面白いな。もうね、操作性が斬新っていうよりは、ね、でもこれ、ね、なんつうの、このゲームで出てくるこの文字が斬新だよね。良さげですかはい。良さげです。めっちゃええ名前お前、誰だって。そんなゲームねえだろ。もう斬新だよ。操作性が斬新っていうか、もうこれが斬新だっつうの。なんだこれ、めっちゃええ名前や。ありがとう。ありがとう。私の名前気に入ってくれたらしい、この人。え？で？なんすか？城、王様よく来た勇者よ。単刀直入よ。例のごとく、魔王が復活したから倒してきて。斬新。斬新。まさに斬新。軽く言うよな。復活したから倒してきて。普通、倒してきて欲しいのじゃーとかなんかさ、文の、なんつうのな、なんか喋り方がさ、もう斬新だよな、王様のな。勇者ハロル。は、めんど。なんだこいつ。そんな勇者いるか。そこをなんとか、お願いじゃ、このままでこの国が滅亡の危機に召してしまうよ。語尾言葉の、しまうペロ、可愛くねえよ、お前が言っても。王様、おじさんがペロって言っても可愛げねえよ。シャッシャーねえな、ちょっくら言ってくるわ。いいなあ、この勇者。でもさ、ただ魔王ぶっ潰しに行くだけじゃおもんねえし、実況映えもうしないっしょ、勇さん。そうだ、いいこと考えた。今から俺がコントローラーぶっ壊してやるよ。あ、これで操作性がね、意味がわかる。斬新な操作 RPG になるわけで。はい。ほら、遠慮はいらねえよ。何これ。何が起きた。はい。コントローラーぶっ壊れた。はい。なんだか、お社会者は、あと、あとは税制で頑張ってくれや言うさよ。何やんの、これ。はい。どういうこと？あ、なるほどね。そういうことか。これ、キーで、これ、ちょうど上に下来たときに、下を、下を、確かにこれ斬新だ。斬新すぎる。むずい外れ、これメニューか。メニューはいい。メニューは見なくていい。ちょっとに、下を押させてくれ。だから、絶対メニューになっちゃう。外れ押したい。もう一回、外れ押したくなっちゃった。外れ。あ、なんで右ばっか行っちゃうんだよ。右ばっか、なんだこのゲーム。斬新すぎるだろ。斬新だ、確かに。確かに斬新、このゲーム。これは、メニューか、脱出できねえよ、みんなこれ。まずこれ、下に行けねえって、このゲーム。魔王倒せねえよ。なんだこのゲーム。このゲームやばいぞ。これ、待って、下のこれあれだ、下も、もうこれ左下に来た時に、下のボタンが左下来た時にもう行くしかない。あ、上になっちゃった。やばい。全く逆の方向に行ってる。なんだこのゲーム。
もうゲーム終了してやろうからもう。上ば、上しか行けない。上のボタンしか置けない。下押せねえ。なんでこんな下、あ、わかったぞ。むずいな、わかったぞ。下が一番下になってんだ。意味わかる意味わかる。下がさ、そのなんか重なった時にさ、これ左とか上とかさ、右とかでさ、重なった時に一番下が、下が一番下になってるでしょ。ちょっと日本語としてちょっと私今やばいやつかもしんないけど、下が一番下になってんだよね、その重なった時に。外れが多分一番上でしょ、多分。で、メニューもなるべく上側になってるから、だからむずいんだよ、これ下行くのっていう、そんななんか、そんななんか別に、考察しなくていいんだけどさ、このゲームを。とりあえずちょっと黙って真面目にやって下行ってくるわ。うるせえよ。うるせえよ。何が、何が、あ、ずれーだよ。うるせえな。うるせえ。うるせえ。うるせえ。いい、下に行かしてくれ。これ何分、何分かかんだ、これ。全然下に行けない。まあ、メニューばっか押しちゃうんだよな、これ。下に行かせろ。あ、ずれ。うるせえ。やばしい。あー、なんだこのゲーム。いやー、下、あー、むずい。もうちょい、もうちょいで、もうちょいで抜けれる、抜けれるぞ、この部屋から。いやー、あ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 と一個いた。え、決定ボタンでマップ移動する？あ、いやー、ま、これと、やっと抜け出したのに、ここもこれで、大変だ、このゲーム。あ、でもこれは楽だ。上、これ上の方がさ、上にあるから。なんだ。上に行こうが楽なんだよな、下に行くより。で、左ね。じゃ、これはもう、これは楽だ、多分、今回、ここのコースは。よし。うるせえ。うるせえ。で、右か、右。あ、これさっきより楽だ、全然。なんか、こっちの方が。これはスムーズいってる。これはね、ここのところはスムーズいってるよ、なんか。よっしゃ、スムーズいく、スムーズに、スムーズにいく。これでエンターか。え、よう、偉いでこずってんじゃん。これでギブアップする。なにこれ、はいはい終わりなのかよ、これ。いいえってないの、これ。いいえ。いいえってないの、これ。なんでこれ、はいしかやれへんだよ。私はまだやりてんだよ。じゃあ、罰ゲームってこれ、次に述べるセリフ、渾身の演技で読み上げよろしく。なにはい、じゃあやります。私はやりますよ。私はね、にゃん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 、僕の名前はユーだにゃん。君のハートにモイモイチュー、愛を運ぶキューピットだにゃん。おいおい、なんだこれ。これで終わりなのかよ。魔王は倒させてくれ。はい、よくできました。ムカつく主人公だな。あれ？あ、いけるじゃん、魔王。嫌がらせ魔王城。遠くね、魔王までの距離。これ進むの、この距離。さあ、お待ちかねの鬼畜ステージや。あ、俺っちカップラーメンまたで食う方せっかちやから30秒。無理だ、絶対無理だ。バカじゃない。無理決まってんだろ。これはもう30秒勝手に経過させてくれっていうことなのかな。まあ、いけるとこまで行ってみる。無理だろうけどね。これ無理だ。早く、早く、あと20秒だ。うるせえ。あれ、あれじゃねえよ。外れたよ。かわいいな。外れたよ。外れたよ。このゲーム、鬼畜だ、マジで。早く立てよ、時間。あと2秒だね。1、もうやる気もねえや。はい、残念。時間切れ、やり直し。マジかよ。こんなん無理だろ。これクリアできるやついるのかよ。おい、おちゃー、時間切れだ。しゃあねえな。俺こう見えて優しさの塊だから、ハンデやるよ。あ、もちろんただやれ。次のセリフの溜まってくれって言った。ハンデあげることもやぶさかではござらんな。夜空に輝く億千星の星を一切君の前では潤んでしまう。ああ、止めとなく溢れるこの思いは誰にも止められない。君を愛していると叫びたい。ただ一つしか使えられない。なのなら僕はこのまま残そう。君の瞳に乾杯。バイユー、すごいね。あ、なんかボスのとこ行った。
コングラチュレーション、コングラチュレーションズ。数々のクラウドを乗り越え、よくぞここまでたどり着けた。おめでとう、マジおめでとう。おめでとう、ユウさん。おめでとう。お、めでてえな。めでたいぜ。うわぁ、俺はモレス感動してこんなに感動した。初めて補助輪なしで自転車に乗れたプルトキブリだ。やるやんけ、さすがユウやんな。おめでとう、この調子で人生の方も頑張れよ。おえ？終わったよ。魔王を倒すゲームでもね、ただとりあえずたどり着ければ終わりのゲームだったこれ。斬新。本当に斬新、操作性が斬新すぎるゲームでしたこれ。まあ、操作性以前にも、まず主人公のなんか、なんつう、言葉遣いとかさ、まあ、その辺も斬新だったけどさ、なんか、スペシャルありがてえ。粘り強さが持ち味のユウさんおすすめ。ありがとうございます。なんか褒められちった。え、誠に申し訳ございませんでしたにゃ。かわいいな。いやー、かわいいよ。この制作者さんは、非常にかわいいね、人ですね、多分ね。知らねえけど。ああ、面白い。まあ、こういうゲームもあるんだね。俺終わりかな？おしまい！おしまい！ああ、面白かった。なんかオプションって。常時出しこんないらねえだろ。はい、ということで、今回いろんな意味で操作性が斬新すぎる RPG をやってみました。あ、かかった時間は20分ぐらいですね。で、ここまでやりました。まあ、先週したらどうなってるか分かんないけども、ここまでご視聴いただきありがとうございました。またよくわからないゲームやっていきたいと思いますので、よかったらまた遊びに来てください。以上、ゆうでした。バイバイ。気づかれんなよ、気づかれんなよ、気づかれんなっつったろ。リンク、リンク、リンク、おげん、うまい。頼む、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 頼む。